サンキューパス。見てくれてありがとう。もしよかったらチャンネル登録してね。プリーズサブスクライブマイチャンネル。サンキュー。木を使った食器を作ろうということで2日目なんですが、今日は、この焼けたところをえぐり取って木目を出していきましょう。まだ一部、火を起こして、炭状にしていかなきゃなんないですね。えぐっていかなきゃなんないですね。そんな作業から始めてみましょう。これ専用という、道具はありませんので、こんな、使い勝手のいい火を使ってまずはえぐり取っていきましょう。
、出来上がりました。どこまでが仕上げかちょっとわからなかったんですが、こんな置物として使ってみましょうということですね。トレイですね。じゃあまた明日。